私の名前はパニコ。26歳の独身で一人暮らしをしています。そろそろいいご縁がどっかに転がってないもんかななんて思っているところ。でも仕事が忙しいのでなかなか良縁探しをすることができないのも現状です。今日は久しぶりにゆっくりできそうだから大好きな料理で気分転換することにしました。私はいつも時間があるときにたくさん料理を作って冷凍したり作り置きしておくの。どんなに忙しくてもちゃんとしたご飯を食べたいですからね。合計20品目を作り終えてラストはカレー。他の料理を作ってる間に煮込んでいたスパイスたっぷり本格カレーなの。鼻歌なんて歌っちゃいながらルンルン気分でお鍋をかき混ぜているとピンポーンとインターホンが鳴りました。鼻歌がうるさかったのかななんて不安になりながらドアスコープから来客者を確認すると、それは最近隣に引っ越してきたシングルマザーの南さんの息子りくくんでした。南さんとは何度か言葉を交わしたことがあったけど仲がいいってわけではありません。南さんに何かあったのかなと私はドアを開けました。こんばんは、どうかしたの？りくくんは私ではなく明らかに家の奥の様子を見るように覗き込み、匂いを嗅ぐかのように鼻をクンクン。私が住んでいるのは小さなアパートなので玄関入ってすぐキッチン。りくくんは大きな鍋を指さしました。あれカレー？そうだよ、今日はカレーだけど。りくくん何しに来たの？するとまたりくくんはクンクンと匂いを嗅ぎました。あれカレー好き、たくさんあるんだね。ん？これは催促かな？これはね、明日職場の人に差し入れするんだよ。俺も今日カレー。え、へえ、なんなんだ、うちもカレーだよって言いに来てくれたのかな。俺もカレー食べる。うん、よかったね、カレー美味しいもんね。うん。満面の笑みを見せたりくくんはスキップしながら帰っていきました。やっぱりカレーの匂いは人を引きつけてしまうのね。だけど数分後、事件が起こってしまったのです。家に帰ってカレーを食べているはずのりくくんがまたしてもやってきたのです。しかも今度は母親のみなみさんも一緒に。あんたいい匂いするわね、カレー作りすぎたんでしょ、うちにもちょうだい。は？はい、カレーだカレーだ。みなみさんは鍋を持参しており、なんとその鍋にカレーを入れろと言ってきたのです。お分けする分のカレーはないんですよ。私は鍋を返しながらやんわりと断りましたが、それで諦めてくれるような人ではないみたい。何言ってるのよ、みんなに分けるためにたくさん作ったんでしょ。ケチケチしないで、うちにもちょうだいよ。これは私の分と職場の人用に作ったものですからお裾分けはできません。こんなズーズーしい人にお裾分けなんかしたら面倒なことになりそう。私はそう思い断固拒否しました。職場の人なんかよりもお隣の方が大事でしょ。職場にはカレー作りに失敗したって言ったら済むことじゃないの。くれくれ女よりも一緒に働く職場の人の方が100倍大事に決まってんじゃないの。もう職場の人に明日のランチはカレーだって LINE したので無理です。まあそんなことしてないけどね。じゃあ我が家の夕飯はどうなるのよ。あなたがお裾分けするって言うから何にも作ってないんだからね。知らんがな。近くにカレー専門店があるから食べに行かれたらいかがですか。お互いよく知らない者同士なので食べ物のやり取りはやめましょう。昔とは違うんですから。なんですって、私が古い人間だっての。一度お裾分けするって言ったんだからおとなしく分けなさいよ。ね、ちょ、何してるんですか。なんと南さんは靴も脱がずにずかずかと上がり込んでお鍋に直行したのです。やめてください。私はカレーが奪われると思い慌てて鍋の前に立ちはだかりました。解きなさいよ。嫌です。なんでこの人はカレーごときで意固地になってんの。絶対何か企んでるでしょう。絶対にこのカレーを渡してはいけないと私の直感が言っている。
私はシングルマザーなのよ。シングルマザーを守るのがあんたみたいな独身女の務めでしょうか。はい、そんな務め聞いたことないし。子供産まないならせめてカレーくらい分けなさいよ。これは分けることはできません。もう帰ってください。あなたが息子に分けてあげるって言ったじゃないの。約束は守ってもらいますからね。だからそんな約束してません。私の家から出て行ってください。これ以上居座るなら警察を呼びますよ。はあ、これくらいのことで警察が来るわけないじゃないの。土足で私の許可なく住居に入ったのは不法侵入が適用されます。さらにカレーを奪おうとした窃盗なんかも加わるはずですよ。はあ、奪ってないじゃないの。お裾分けしてもらうためにわざわざ来てあげたんでしょ。あんたには義理人情ってものがないわけ。あなたには謙虚さがないようね。なんですって。もういい。いくら食べきれなくて困ってるって言ってももらってあげないからね。そんなこと言うわけないでしょ。言い返す前に南さんは手にしていた鍋を投げつけて肩を震わせながら帰っていったのです。せっかくの幸せ気分が台無し。カレーも温め直さなきゃ。とほほすぎるよ。スパイシーなカレーに罪はないのに、しばらくはカレーのことを思い出すのも嫌になりそう。でもね、次の日職場の先輩が差し入れしたカレーを食べながら、そういえば変なお客さんから問い合わせがあったよと言われたのです。その変な客、どうも南さんらしいんですよね。やっぱりあの人何か企んでるみたい。ランチタイムはその話で持ちきりになり、南さんが何かしでかすんじゃないかって心配してくれた先輩がうちに来てくれることになりました。仕事の話もしたかったのでちょうどよかったんですが、作り置きしていた煮卵やきんぴらごぼうなどをつまみに先輩と晩酌をしているとピンポーンとインターホンが。南さんだととっさに気がついた私は先輩に隠れてもらって対応することにしました。もうカレーは売り切れです。ドア越しにそう言うと、南さんのクスクスっと笑う声が響き渡りました。そんな強がり言ってられるのも今のうちだけよ。今日はあなたに会わせたい人がいるのよ。南さんにも会いたくないのに、なんで南さんの会わせたい人と顔を合わせなきゃいけないのよと思いながら、ドアスコープで確認するとスーツ姿の男の人が立っていました。どなたですか。私、南さんの弁護士を務めさせてもらってる古賀と申します。お話ちょっとよろしいでしょうか。弁護士。そうきましたか。南さんが何か行動に出ると思ってたけど、まさか弁護士と名乗る男と一緒に来るとはね。私は仕方なくドアを開けました。でも家の中には入れませんよ。私の先輩が潜んでることがバレちゃ面白くないからね。弁護士さんが私に何の用ですか。唐突ですがあなたのことを訴えます。訴える。びっくりしちゃってる。そりゃびっくりするでしょうよ。何の前置きもなく訴えるなんて。あなた昨日南さんの息子さんにカレーを分けると言って嘘をつきましたね。分けるなんて言ってません。こっちは証言取れてるんです。それは虚偽罪に当たりますし、お隣の鍋も盗んでますよね。これはあの人が投げつけてきたものです。私の家宝でもある鍋を奪ったのよ。はい、このボロボロの鍋、どう見ても100円ショップで買ったものじゃないのよ。カレーを分けてもらえない腹いせに鍋を投げつけたのは南さんでしょ。はい、その発言は名誉毀損。はあ、それは威嚇ですか。業務妨害ですね。こいつ言ってることめちゃくちゃじゃないの。虚偽罪に名誉毀損、それに業務妨害に窃盗。あなたのことを訴えたら和解金だけでもきっと600万円は下らないでしょうね。600万。ですが南さんは200万円の示談金で許してあげるとおっしゃってます。弁護士の私から言わせてもらうと、ここまで被害者が恩情をかけてあげることはありえません。裁判に持ち込んだ場合には必ずあなたが負けて、600万円プラスの弁護士費用も支払わなくてはならなくなりますし、職場にも訴えられたことがバレてしまいます。内々に話を終わらせたいのであれば、ここで200万円出した方があなたのためですよ。くねねね、好き勝手言いやがって。私の行為が名誉毀損、業務妨害。
罪名並べたらビビると思いやがって。カレーを分けるなんて嘘ついてケチケチした罰よ。おとなしく200万円払ったら今回の件は水に流してあげる。200万円なんて払えるか。やっぱりこいつよからぬこと企んでいたのね。罪名並べてお金を出させようとしてもそうはいかないっての。それに罪名並べなら私だって得意だもん。ひしし。弁護士さん、確認ですが、勝手に土足で家に押し入られて鍋を投げつけられた私が勝訴するのではなく、このおばさんが勝つと本当に思いですか？おばさん、私のことこの人おばさんって言ったわよ。弁護士さん、これも名誉毀損になるわよね。なるわけないでしょ。はい、追加で50万。なんでだよ。あまりにもめちゃくちゃな二人に思わずツッコミ入れたくなっちゃった。この弁護士相当怪しいぞ。おばさんにおばさんって言っただけで本当に名誉毀損になるの？仮になるとしても名誉毀損ではなく侮辱罪の方が妥当なのでは？いいえ、これは劣気とした名誉毀損に劣ります。あった、言い切っちゃった。へえ、ところで弁護士さん、あなた本当に弁護士なの？名刺ももらってないし弁護士バッジもつけてないじゃないの。もしかして本当は弁護士じゃなかったりして？私はズバッと思っていることを聞いちゃいました。だってこの男言ってることめちゃくちゃなんだもん。すると弁護士と南さんは顔を見合わせてニヤッとしたかと思うと、男はスーツのポケットからバッジを取り出したのです。すみません、つけ忘れてました。え、まさか本物の弁護士だったの？弁護士資格のある人しか手にすることができない弁護士バッジを持ってるなんて。ってことは弁護士としてめちゃくちゃなこと言ってるってこと？呆れた。申し遅れました。私、丸山弁護士事務所の者です。その男は名刺を渡してきたのです。私は名刺を受け取って思わずニヤッとしてしまいました。そして男にこう言ったのです。あら、偶然ね。私も丸山弁護士事務所に勤めてるのよ。だってね。すると男と南さんからニタニタした笑みがすっと消えていったのです。丸山弁護士事務所の久保さんか。あれ、久保さんって私の直属の上司だけどこんな顔だったっけ？今日ランチ一緒にしたはずなのに久保さんお昼とは随分違う顔になっちゃったみたいだね。え、人違いだわ。慌ててる慌ててる。間違えたのよ。名刺を間違えたの。そうよね。こっちも大慌て。この人は丸山弁護士事務所じゃなくて。じゃなくて？清水弁護士事務所の人なのよ。そうです、すみません、名刺を私間違えてました。私間違い？はい、大久保さんにはお世話になってるんで名刺を大切に持っていたんです。久保ね、王はいらないから。名前を間違えてるのにお世話になってるなんてありえないっての。本当にあなた弁護士なの？この辺りで清水弁護士事務所なんて聞かないんだけどな。この辺りじゃないの。私の故郷は茨城だから茨城の弁護士さんを呼び寄せたの。昔からとってもお世話になってる弁護士さんだから。茨城の塩田弁護士事務所ね。はい、塩田弁護士事務所で20年働いてます。あれ、清水じゃなかったっけ？あれ私に釣られて分かんなくなってるじゃん。もう完璧に嘘確定ですね。二人ともどうにかごまかそうと顔を真っ赤にしちゃってます。私が見たいのはブルーフェイスなんだよな。二人の顔が青く染まる魔法の言葉をかけちゃおうかな。それにあなた、家に入る前に小賀って言ってたし、名刺を渡すとき丸山弁護士事務所のものですって言ったわよね。そうでしたっけ？言ってた言ってた、堂々と言ってましたよ。ほらほら、みるみる二人の顔が青ざめていきますよ。名刺を間違えるのは100歩譲ってありえるかもしれないけど、自分の事務所や名前も間違えるなんてありえるわけ？
それはやっぱりこの青い景色は最高ですな。間違えてたなら本当の名刺を渡してくれますか。だからそれは名刺を切らしてるならあなたの名前を教えて、弁護士名簿に登録されているか確認させてもらうから。弁護士名簿それは。あら、どうしたのかな、できないのかな。それは。あらら、バグっちゃったのかな。さっきから同じ言葉繰り返しちゃって。うるさいわね。弁護士名簿なんて知らないし、あんたが弁護士なんてことも知らないから。だいたい弁護士のくせになんでこんなアパートに住んでるのよ。金持ちのはずでしょ。事務所からとっても近いからここに住んでるんですよ。それに私は契約家なので、必要以上に高い家賃の家に住まないようにしてるんですよ。だって弁護士ってとっても忙しいから、家に帰ってもお風呂に入って寝るだけって生活なんですよ。高級なマンションに住んでも意味ないじゃないですか。なんなのよ、こんなはずじゃなかったのに。帰るわよ、こんなやつ相手にするんじゃなかった。ちょいちょい、そんなに家路を急ぎなさんな。うるさい、あんたなんか相手にしても時間の無駄なのよ。でも相手にしてもらわないと困るかも。は？虚偽罪とかなんとかかんとかございますからね。めんどくさいからもう言っての。弁護士だって分かってたら最初から近づかなかったのに。あらあら、この人ちょっとばかし、いやだいぶ勘違いしちゃってるわね。まあ私が訴えられないってことは最初から分かってましたからね。それよりも私も南さんに会わせたい人がいるんだ。ああ、そのエセ弁護士さんにもね。俺にも。先輩、出てきてください。じゃんじゃん、俺が本物の久保なのだ。先輩弁護士の久保さん登場です。本物。おやー、みなみさんとまたここで会えるなんて思ってもいませんでしたね。確か隣人が息子にカレーを分けてやると嘘をついたため、夕食の準備が遅くなったことを訴えたいって相談だったかな。あの時渡した名刺をこんな風に悪用してるんですね。それは久保さんは自称弁護士の男から自分の名刺とバッジを取り上げたのです。まあよくも巧妙に作ったものだね。弁護士の資格もないのに弁護士だと名乗ることが罪になるのはご存知ですか。それは私には関係ない。この男が弁護士だって言ったのよ。おやおや、責任転嫁しちゃうのかな。お前が弁護士のふりしてって持ちかけたんなら、食い物分けてもらって腹痛めたふりして慰謝料を取る計画はお前が立てたんだろう。おっと、やっぱりあの時根負けしてカレーを分けてたら親切をあだで返すつもりだったのね。はあ、人のせいにしないでよ。だいたい弁護士バッジを作る暇あるなら法律くらいちゃんと覚えなさいよ。あっさりバレちゃうなんてみっともな。なんだと、だいたいお前がカレーを分けてもらえなかったからいけないんだろ。もらえないからって勝手に上がり込んだり鍋投げつけるなんてお前の方が法律知らねえじゃないか。騙すつもりならお前の方こそ法律くらい覚えたら。反対に訴えられてもしえらねえ。だって俺弁護士じゃないから。なんなのよあなたって人は。あらあら、仲間割れしちゃった。二人は互いのミスをなすりつけて言い合いを始めちゃいました。もう少し見ていたかったけど、あまりにもくだらないからそろそろ仕上げといきますか。ひしし、二人とも落ち着きなさいな。どっちが悪いとか言い合ってもキリがないでしょ。だってどっちも悪いんだから。俺はこいつに頼まれてたんだ。あらあら、それはかわいそう。でもね、まともな人間なら弁護士のふりなんて断るの。断るどころかバッジを作ってめちゃくちゃ張り切ってんじゃん。わざわざ弁護士事務所で名刺をもらって偽るなんて用意周到で悪質すぎる。合コンの場で俺は弁護士ですって嘘ついたのとはわけが違うのよ。その上、私に200万円を要求したんだから詐欺罪も適用されてあなたの罪は重くなるわね。俺の名前を悪用した名誉毀損や業務妨害も適用されるな。いや、ごめんなさい。へへん、かわいそう。おばあさん、
ヘラヘラ笑ってるけど、あんたには詐欺罪と不法侵入、それに傷害罪が適用されます。ちなみにお二人とも弁護士ではなく警察のお世話になるので、そのつもりで。警察？あら、仲良くハモれるじゃないの。これなら仲良くパトカーになれるわね。いやよ、警察のお世話になるのはもうごめんよ。もうって、お世話になったことあるんかい。俺もあそこには戻りたくない。こっちもかい。逃げるわよ。ああ。二人が慌ててドアを開けるの、私と久保さんは黙って見届けました。止めなくてもいいのかって。大丈夫大丈夫。ガチャッと開けた瞬間、警察が数人立っていたのです。久保さんが隠れてる時に通報してくれていたの。おまわりさん、その人たちが詐欺師です、連れてってください。二人は仲良く連行されていきました。警察の調べによると、二人は恋人関係みたいね。行く先々で食べ物くれくれしてお腹を壊したとか嘘をついて慰謝料を奪っていたようで、たくさんの余罪が出てきました。本物の弁護士の名刺を受け取って悪用してたみたいだから、かなり罪は重くなりそうね。二人ともしばらくは檻の中で過ごすことになっちゃいました。息子さんは元旦那さんに引き取られたんだってさ。元旦那さんは親権を望んでいたらしく、息子さんが戻ってきたことに泣いて喜んでいたので安心しました。とりあえず一件落着ってとこかな。私たちは相変わらず忙しい毎日を送りながらも、丸山弁護士事務所は正義の味方をモットーに頑張っています。さあみんな、パニコお手製のカレーだよ。弁護士事務所はピリピリした空気になりがちだから、私は月に一度こうやってピリピリしたカレーで和ませています。はい、久保さんは納豆トッピングが必須だったよね。おー、サンキュー。やっぱりカレーには納豆だよな。うーへー、俺は無理だな。そういう古川さんは生卵トッピングだよね。な、サンキュー。そっちこそ、カレーの味がマイルドになっちゃうじゃないか。まあまあ、好みは人それぞれですから。私はこれ、プリン。プリン？やだな。トッピングじゃなくて食後のデザートだよ。みんなの分もありますからね。よしし。おいしいものはみんなを笑顔にしてくれます。みんなはどんなカレーのトッピングが好き？カレーを食べて笑顔になろう。よしし。私はパニコ、25歳の専業主婦です。4年付き合ったリクと結婚し、現在新婚ほやほやなの。義実家の近くにマンションを借りて夫婦で楽しく暮らしています。リクには海ちゃんという大学生の妹、空くんという高校生の弟がいてね。結婚する前から私は2人とすごく仲良しだし、ギフトの関係もとっても良好です。こないだリクと2人義実家に行った時も、あ、パニコさんだ、こんばんは。海ちゃん、こんばんは。ねえパニコさん、後で私の部屋で二人きりで話せる？実は私ね、彼氏ができたの。また相談に乗ってほしくて。あら。なに、海、今彼氏ができたとか言わなかったか？まあ、お父さんがそうなると思ったからわざわざ小声で言ったのに、地獄耳なんだから。お父さんは海ちゃんが大好きなんですね。あー、やっと宿題が終わった。あ、で、パニコさんだ、いらっしゃい。そらくん、こんばんは。その後学校はどんな感じ？うん、昨日友達に誘われてカラオケに行ったんだけどさ、俺みんなに歌うまいって褒められちった。パニコさんに教わった通りに歌ってみたんだ。よかったね。おー、そういや、そろそろ桜の季節だし、今度花見した時カラオケ大会でもするか。わー、いいですね。おい、みんな、パニコがうちで作ってきたオムライス温めてきたぞ。あー、ごめんリク、ついついみんなで話すのが楽しくて働かせちゃったね。いいのいいの、パニコはいつもうちで家事頑張ってるんだし。おー、うまそうなオムライス。これは何のソースかな？ホワイトソースです。私トマトアレルギーなので、うちのオムライスはいつもこれなんですよ。うわ、めちゃくちゃうまい。姉ちゃんと父さんも食べてみろよ。ほんとだ、お
美味しい。いやはや、これはまるでプロの味だな。とみんなが私のオムライスを褒めてくれて嬉しかったんですけど、私はやっぱりオムライスは王道のトマトケチャップがいいけどね、と言いながら台所から全員分の茶を持って義母がやってきたんです。義母はね、どうやら後から入ってきた嫁の私がみんなから慕われているのが気に食わないみたいなのよ。私がみんなに褒められていると今みたいなことを横から言ってくることがあるんです。ただそんな時は決まって、母さん、パニコはトマトアレルギーでケチャップが食べられないんだってば。そうだよ、お母さんもそのこと知ってるでしょ。てか俺はパニコさんのホワイトソースめっちゃ好きだよ。あんたこれうまいな。パニコさんの料理を毎日食べられてリクは幸せだな。という感じでみんなが私をかばってくれるし、さっきみたいな発言程度でそれ以上ひどいことを義母が言うことはなかったんです。だからこの頃はそこまで気にしていませんでした。しかしある日のこと、急に義母から連絡があって、腰を痛めたから家事を手伝いに来てくれないかと LINE をよこしてきたのよね。その当時はそこまでひどいことをされていなかったし、腰を痛めたということなら大変だろうと思って、言われた通り私は義実家へ家事を手伝いに行ったんですけど、ちょっとパニコさん、腰が痛いと言って寝室に横になっていたはずの義母が突然リビングで昼食を作っている私のところにやってきて怒鳴ったんです。え、あ、はい、ちょっと来なさい。そう言って義母は私の腕をぐいぐい引っ張り始めたのです。てかこの人すごい力、こんなに動いて腰痛いんじゃないの？と思いながらも義母に引っ張られてトイレの前に行ったのですが、これをご覧なさい。えっ、何これ。義母に言われてトイレの中を見ると、ちぎれたトイレットペーパーが床に散らかっていました。あなたがやったんでしょ。は？私はこんなことしてませんよ。あなた以外誰がやるっていうの？それからこっちもほら来い。そして再びぐいぐい私の腕を引っ張る義母。ね、痛い、話してください。義母に引っ張られ、今度私が言ったのは庭。さっき干したばかりの洗濯物が物干し竿ごと地面に落ちていました。なんで？トイレ掃除も洗濯物も全部やり直しなさい。それから私は義母に言われた通りトイレ掃除と洗濯をやり直し、さらに作った料理をまずい、しょっぱいだの言われ、結果私は、絶対この人腰が痛いなんて嘘、私をいびるためにわざわざ義実家に呼び出したんだわと察し、その瞬間さっさと義実家を後にしました。そしてもちろんこのことを仕事から帰ってきたリクに報告すると、リクは義母にすぐ電話をかけ叱ってくれました。リクは義母と電話している隣で、私は海ちゃんと空くんと LINE でビデオ通話していたんですけど、二人が言うには、義母は今日腰が痛そうな感じは一切なく、元気に通販で購入したフィットネスバイクを漕いでいたとのこと。おい母さん、一体なんでパニコをいびるようなことしたんだよ。だってみんなが毎日うちでパニコさんの話ばかりするのよ。パニコさんの作ったオムライスが美味しかっただの、パニコさんがリクの奥さんになってよかっただの、私の立場がないじゃない。つまり嫉妬してそんなことをしたんだな。あのな、嫉妬でそんなことするなんて母さん大人げないぞ。次こんなことしたら俺許さないからな。まあでも息子の嫁が自分の子供たちや夫に自分以上に褒められているのを見たら、自分の立場がないって思っちゃうのは仕方ないものかしらね。やられたことは当然許さないけどね。ただ義母もそこまで子供じゃない。ちゃんと冷静になったらさすがに私に一言謝罪くらいはしてくるでしょう。じゃなかったら大人としてヤバすぎだものと思っていたら、案の定後日義母から連絡が入ってね、私に謝りたいから今度家族みんなでお花見をしようって言ってきたのよ。私がお弁当を全部作るからって。さすがに義母も自分の行いを悔いて改めようと考えたのでしょう。私とリクは義母に指定された通り、桜が満開のある日とある公園に行きました。そして私たちが現地に到着すると、すでに義両親と海ちゃん、
ソラ君はシートを敷いて待っていてくれました。今日は義母と仲直りする日。ただあの時はごめんなさいって頭を下げるタイミングって人によってはなかなか見定めるのが難しいものよね。そのタイミングを作りやすくしてあげるため、私はお弁当をカバンから取り出している義母のそばに行って、お母さん、お弁当を作ってくださりありがとうございますと気を使って声をかけたのですが、さあリクも座って、早速家族みんなでお弁当を食べながらお花見しましょう。私から顔をそらし、リクに微笑みかけながらそう言ったのです。え、なんかしかとされた。少し嫌な予感を抱きつつ、リクに習って私もシートの上に腰を下ろしたのですが、さあさあみんな食べて、家族のために作ったのよ。そう義母が言って開けたお弁当の中身を見た私は、え、思わずキョトン。だってこっちはケチャップライス、こっちはマカロニのケチャップ炒め、ポークケチャップにケチャップソースのミートボール。そう、義母が言った通り、お弁当の中身はそりゃもう真っ赤っか。ケチャップの匂いがあたりにぶわーっと広がったんです。わ、私の食べるものが私のだけないってこと？そしてさらに義母はもう一つのお弁当箱を開くと、で、こっちがオムライスと唐揚げで、と言いながらカバンからケチャップを取り出し、な、オムライスと唐揚げにドバーッとかけてから私たちににっこり、はい、これで完成。こいつ悔い改めるどころかさらにいびってきやがった。呆れた、普通ここまでするかよ。私だけじゃなく、リクもギフもウミちゃんもソラくんも義母のこのヤバい行動に言葉を失っていました。だけどね、まあ当然なんですけど、ここから義母は自分のやった行いによってとんでもないどん底に落ちていくことになったのです。え？なにみんなボケっとしてるのよ。せっかく家族のために愛情を込めて作った料理、家族みんなで美味しく召し上がれ。義母やたら家族という言葉を強調していました。要は私は家族じゃないってことね。心底我慢ならなくなった私は、あまりに怒りがこみ上げてきてしまって、もう帰りますとはっきり言ってたしたり、この義母とは永遠に縁を切ろうと思ったの。ところが私が、もう結構です、もう帰りま、と言いかけたところで、あのさ、立ち上がろうとした私の肩にリクがポンと手を置いたのです。そして、母さん、今家族のために作ったって言ったよね。じゃあ俺食べないわ。俺母さんの家族今からやめるから。あ？私もお母さんの家族やめる。恥ずかしくてやってらんないわ。俺もやめるわ。てかもう無理。ちょ、あ、はあ？何わけわかんないこと言ってるのよ。家族をやめるって、私はあなたたちと血のつながった母親で。母親だろうがなんだろうが、私はあなたよりパニコさんが大事だから家族やめるって言ってんの。パニコさんにこんな嫌味で最低なことする人、母親だと思いたくないし。私がストーカーに追い回されて大変だった時、体を張って助けてくれたのはパニコさんだったの。お母さんはストーカーがいるなんてモテるって証拠なんだからいいじゃないのって笑うばかりで一切助けてくれなかったけどね。え？そう、私が海ちゃんとすごく仲良くなったきっかけは、海ちゃんが前に付き合っていた彼氏がストーカーとかして追い回されて困っていたのを助けたことだったの。海ちゃんはすごく美人なんですけど、毎晩バイト帰りに尾行されたり、 SNS で怖いメッセージが来たり、精神的にすごく参っていたんです。真っ先に義母に相談したようなんですが、軽くあしらわれちゃったみたいで。だけど相手は海ちゃんの誰にも見られたくない写真を持っていたらしく、そのため異性である義父や陸、空くんには相談できなかったんだって。私が海ちゃんと一緒に警察に行って解決したけどね。俺もパニコさんに学校で嫌がらせを受けていた時助けてもらった。母さんは男なんだから自分で何とかできるくらい強くならなくちゃダメでしょって叱ったけど、俺パニコさんがいなかったら今頃どうなってたか。
空くんもね、少し前学校で嫌がらせを受けていたんです。私がスーパーへ買い物に行った時、まだ学校で授業を受けているはずの時間なのに、たまたま公園のブランコに座っていた空くんを見つけてね、ずっと空くんの相談に乗り続けていたんです。空くんが嫌がらせが辛くて学校を早退するために学校から義母に連絡が行っていたため、義母は知っていたんですけど、りくや海ちゃん、義父には自分が嫌がらせを受けていたことを打ち明けるのが情けなくて言えずにいたんだって。りくくんのいいところをたくさん言って励ましていたら、少しずつ自信がついてきたみたいでね、今では友達もたくさんできたみたいだし。あ、はあ、ちょっとあんたらね、私はあんたらを産んで育ててやったっていうのに、と義母は必死にりくと海ちゃん、そらくんに訴えていたのですが。ねえパニコさん、私ね、ここの近くに美味しいレストランがあるの知ってるの。オープンテラスでお花見しながら食べられるんだって。行こう。義母を無視して立ち上がり、無邪気にはしゃぎながら私の腕を取り、私をシートから立たせようとする海ちゃん。はあ、そりゃいいな。俺が電話で予約するよ。なんてお店？リクもさっさとシートから出て靴を履き、ポケットからスマホを取り出しました。パニコさんと兄ちゃんと姉ちゃんと父さん俺だから5人で予約頼んだよ。ソラ君もさっさとシートから出ちゃいました。待ちなさい、母親の私を見捨てるっての。産んで育ててやったからって、その恩義を子供に押し付けるものじゃないぞ。そしていよいよ義父も立ち上がり、靴を履いて義母に背中を向けたのです。お父さんまでそんな。自分が何をしでかしたかしっかり思い返して反省することだ。俺もお前にはほとほと呆れた。何が家族だ、人でなしめ。覚悟しておけよ。義父は義母に吐き捨てるようにそう言うと、歩き出した私たちの方へやってきました。みんな、ちょっと私置いていかないで、許してごめんなさい、と義母が後ろで叫んでいたので、何の気なしに私が振り返った瞬間、ガー！義母かなり慌てていたせいでしょう、シートの上で足を滑らせて転倒。いたうーわー、派手に転んでかわいそうとは思ったのですが、私たちはみんな義母に声をかけることもなく、海ちゃんが知ってるというレストランへ家族仲良く向かいました。その翌日、パニコさんごめんなさい、開けて。義母が私の家にやってきたの。まあ玄関のドアを開けなかったんで、外で何やら騒いでるだけでしたけど。昨日あれからお父さんに離婚を言い渡されて、だけど私昨日転んだ時、今度は本当に腰を痛めちゃって、離婚だってこれじゃ働くにも働けないし、てか離婚なんてしたくない。パニコさんから許しを得られれば考え直してくれるって言ってるの。お願いします、私を許してちょうだい。ご近所迷惑ね。問答無用で私は警察に通報。間もなくやってきた警官が泣き叫ぶ義母をどこかに連行していきました。その後義母は義父によって家を追い出されたそうです。なけなしの貯金でなんとかかんとか風呂トイレ共同の古いアパートを借りて住み始めたらしいんですけど、相変わらず腰が痛いし、それ以前にこんなにあっさり家族を失ったことによるショックで部屋に引きこもるように。仕事ができるような精神状態ではなかったみたい。ただ生きていくにはやっぱりお金がいるもので、義母が向かった先は闇金。今は闇金の人の紹介で工場で働いているそうなんですが、腰の痛みで少しでも休むと怒鳴られ、叱られまくるらしく、相当辛いからボロボロみたいよ。これから一生義母はそんな毎日を送ることになるのでしょう。さて一方の私はというと、相変わらずリクとそれから義父、海ちゃんと空くんと仲良くやっています。それにね、なんと私先日妊娠が発覚したの。みんなが私の体に負担がかからないようすごく気遣ってくれて、家事のお手伝いなんかにも来てくれます。パニコさん、リビングの掃除機かけ終わったよ。ありがとう空くん、ほんと助かっちゃう。でも今日は日曜とはいえ家事を手伝ってもらっちゃって本当にいいの？いいのいいの、俺少しでもパニコさんの力になりたいからさ。おい、ユミ、リクと一緒に買い物行ってきたぞ。
グレープフルーツジュースも買ってきたからな。お父さん、リク、ありがとう。いただきます。って、あれ？卵が入ってない。お父さん、お兄ちゃん、卵買い忘れたでしょ。たく、今日は私が腕によりをかけて、パニコさんに美味しい料理を食べさせてあげるってのに。いや、忘れてた。みんな、本当にありがとう。こんな素敵な家族に恵まれて、私、幸せだな。イシシ。私はパニコ、35歳。専業主婦で、3歳年下の夫フードと、幼稚園生のパネミと、3人で東京にあるマンションで暮らしています。そのフードのお兄さん、つまり私の義兄のカズマさんが、最近婚約したという話を聞いたんですが、なんと、相手が私の学生時代の同級生、タエコだったの。カズマさんの婚約者がタエコと知った私は、すぐにタエコに連絡。2人で会って、ご飯を食べることになりました。いやー、まさかタエコが私の義姉になるなんて、世間って案外狭いわね。ねえ、本当に驚きよね。数年前に義両親が亡くなって寂しかったし、嬉しいわ。あー、でもタエコって会社役員でしょ？結婚した後お仕事はどうするの？はあ、カズマが専業主婦やることになってるの。あの人は普段無口だし、ガツガツバリバリ仕事するってタイプでもなかったしね。気難しそうに見えるけど、意外と家事得意でキュートなところあるのよ。そうなんだ。しかしいいな。なんかすごく仲良さそうだね。まあね。だけどパニコだってフートさんともう結婚6年目なんでしょ？確かに私はフートと結婚6年目で、マナ娘のパニミもいて、一見幸せそうに見えるかもしれません。しかし私はこの頃大きな悩みを抱えていたんです。実は私、数ヶ月前まで正社員としてとある会社にいて働いていたんだけど、パニミが病弱なため仕事を辞めたのよね。フートはもともと子供が苦手な人だったんですが、パニミが生まれてから未だにパニミとどう付き合ったらいいのかよくわからないみたい。まあ自分なりにパニミに歩み寄ろうとしてくれてるみたいだから、そこまでごちゃごちゃ言わないようにしていたんだけど、ただ私が専業主婦になって間もなくすると、フートがどんどん変わっていってしまったんです。というのも、その頃フートの後輩がフートを差し置いて課長になってね、毎晩フートが帰宅するとこんな感じでした。ただいま。ああ、お帰りなさい。今日ね、パニミが幼稚園で熱出しちゃって、昼間に早退したんだけど、まだ部屋で寝てて。ああ、その話、後にしてくれる？今日も疲れたわ。あの課長、俺より後に入社したくせに、俺に偉そうにガミガミと。そっか。ったくよ。ああ、つまんね。パニコ、ビール、それからつまみ。ああ、はい。なんで俺じゃなくてあいつが課長なんだよ。あ、イラつく。はい、ビール、それとお漬物。漬物？おい、俺は働いて疲れて帰ってきてるんだぞ。でもそんな急に。使えねえな。刺身とかもっと気の利いたもん出せよ。だってパニミの病院代とかもあるから、今月食費節約しない。このビールもグラス冷やしておけよ。ぬるい。ああ、どいつもこいつも。そんなこと言ったって。お前専業主婦だろ。自分の仕事ちゃんとしろよ。これが会社だったら公開説教されてるぞ。まあこんな感じで会社の愚痴を言い、私に当たり散らす始末。おまけに靴下もネクタイもカバンもリビングに放り投げてそのまま。自分で食べた食器やビールを飲んだグラスも台所のシンクにすら自分で持っていかない。以前はもうちょっと自分のことは自分でやってくれていたんですけど、正直こんな夫と一緒にいるなんて嫌、さっさと別れたいとこの頃から思っていたけれど、パニミにお父さんがいないのはかわいそう。あんなんでも父親、運動会とか父の日、周りがお父さんの話で盛り上がってる時、パニミにお父さんがいなかったらパニミが寂しい気持ちになっちゃうんじゃないかしら。そう考えると、言いたいことぶちまけちゃうなんて無謀なことできなかったのよね。しかしこの数週間後、パニミの幼稚園が夏休み中のある夜、フートが帰宅して。ただいま。パパ、おかえり。今日ね、お昼にパパの絵描いたの。これなんだけど。あー、今日もめっちゃイライラした。パニコ、ビール、つまみ。ねえ、パパ、パ
パの絵を描いたから見てほしい。なあパニミ、パパは疲れてるんだ。パニコ、昨日言った通りちゃんとグラス冷やして刺身用意したんだろうな。台所で洗い物をしてると二人のこんな声が聞こえてきてね。私は水を一旦止めて二人を振り返ると、昨日も言ったけど今月は節約しなきゃだからお刺身は無理です。それよりパニミの絵を見てあげてもいいんじゃ。はあ、仕事で疲れて帰ってきた俺に説教する気か。何が似顔だ、ふざけやがって。はあ、その時なんと突然フートがパニミからが用紙を奪い、ポイッと床に捨てやがったの。ちょ、な、何するの。ひどいパパ、一生懸命書いたのに。ああ、イライラする、風呂入って寝る。すっかり泣き出してしまったパニミなんてお構いなしに、フートはさっさとお風呂場へ行ってしまいました。なんなのあいつ。その後フートはリビングには戻ってこず、お風呂を終えた後寝室に直行。私はなかなか泣き止まないパニミにずっとついていてあげました。そして翌朝。おはよう。あくびをしながらパジャマ姿でリビングにやってきたフートは、昨日自分が娘にいかにひどいことをしたのかその自覚すらないみたい。それどころかせわしなく朝ごはんを作りつつ、フートのお弁当を用意してる私に、アニコ、新聞、あと水とコーヒー、それとリモコンも取って、と言ってリビングの椅子に腰掛け、スマホをピコピコ。あのさ、新聞くらい自分で探して取ってよね。は？俺今スマホ見てて手が離せないんだけど。こっちだって忙しいのよ。水もコーヒーも飲みたきゃ自分で用意できるじゃないの。あ？お前専業主婦だろ。亭主のために新聞と水とコーヒーぐらい持ってこいってんだ。こっちは昼間会社で働いて大変なんだぞ。お前と違って俺は仕事してんだぞ。私だって大変なんだっての。ご飯用意したり、お弁当用意したり、掃除して洗濯してパニミの病院に付き添ったり。あなたは自分でできることまで私に押し付けて、パニミでさえ朝自分のことは自分でしてるってのに。何よ、俺は外できちんと稼いできてる。それに会社勤めに比べればお前が大変って言ってる家事とかもへみたいなもんだろ。偉そうにすんな。こいつふざけんじゃねえぞこの野郎。本当はそこで怒りに任せてさらに封筒を怒鳴りつけてやろうと思ったんですが、パニミが起床。パニミは、おはようママ。私に言ったんですが、フートに一瞬目をやったかと思ったら、ぷいっと顔を背けたの。昨日のこと、パニミもまだ怒ってるみたい。そこで私は、あなた、昨日のこと、パニミにちゃんと謝ってよね。あなたが悪いんだから。と言いました。実はこの時、私はフートに最後のチャンスをあげたつもりだったんです。もしフートがパニミに謝罪するのであれば、まだ許す余地はあるかもしれない。と思っていたんですけど、俺が子供に謝るだ。はあ、俺はお前らのためにいやいや働いてるんだ、感謝しろよ。俺の稼ぎにぶら下がって生きてるくせに上から物言いやがって。俺は会社で毎日大変だってのに。いいよなお前は、専業主婦の仕事なんてちょろいもんな。たく、文句があるなら俺みたいに金稼いでから言えってんだよ。面白くね、俺だけじゃん目いっぱい頑張ってんの。決まりね。フートに謝罪する気がないのであれば、私がすることはただ一つ、こいつが本当は自分がどんな立場にいるのかってのをしっかり分からせてやる。私は台所を出てフートの目の前まで歩み寄ると、そう、じゃあ明日から私が働くから家のことよろしく。あ？あなたには専業主婦の仕事なんてちょろいんでしょ。え代わってちょうだい、私が外で働くから。な、マジでいいの？ええ、あなたみたいに稼いでくればいいのよね。言ったな。よし、じゃあ今日会社で辞めるって言ってくるぞ。どうぞどうぞ。その代わりあなたも私みたいにちゃんと主婦やるのよ。フートはよっしゃーと言って飛び跳ねて喜んでいました。だけどね、ここからフートは最悪の未来をたどることになったのよ。夜仕事から帰ってきたフートは、ただいま、仕事辞めてきたぞ。本当は来月末まで働けと言われたんだけど、ムカつくあの課長とそいつの肩ばっか持ってる腹立つ部長に、最後だからお前らなんかの下で働けるかよって言ってやったんだよ。
そしたら二人とも黙り込んじゃってさ、俺があまりの迫力で怒鳴ったからひよっちゃったんだろうな。で、今日一杯で退職ってことになったわ。ざま。そう、私も仕事を見つけたから明日からよろしくね。ああ、家事くらいへでもねえぜ。お互い頑張りましょうね。いしし。で、この翌朝、起きて。おい、起きろ。パニコ、今何時？朝の5時半。はぁ、5時半ってまだ寝ててもいいだろう。はぁ、私は毎朝5時に起きてたんだけど、すでに30分も遅刻よ、あなた。たく、初日から遅刻なんてどうなってるわけ？で、朝ごはんは？私のお弁当は？早く起きて。だけど、俺寝たの1時頃で。だから何？それ理由になんないから。何時に寝ようと、ちゃんと朝はきっちり定時に起きないと。そんなの言われなくても分かってないといけないのに、何考えてんの？いやー、だって俺、いくらなんでも睡眠時間が少ない。私はあんたの晩酌の片付けをして寝たから、2時だったけど。てか、家事くらいへでもないって言ったの、誰？なのに起きられないっての？私に言い返すことができない様子のフートは、しぶしぶ起きてリビングへ行ったんですが。なんで？おはよう、フートさん。パニコから事情は聞いたわよ。そこにいたのが、タエコとカズマさん。実は私、フートがパニミを泣かせた一昨日の夜、たまらずタエコに愚痴の電話を入れていたの。で、いろいろタエコが協力してくれたんです。タエコはね、タエコのお父さんの会社で本部長をやっています。タエコが話をつけてくれて、今日から私はタエコと同じ職場で働くことになりました。それに、フートさ、専業主婦初心者みたいだから、カズマを連れてきてあげたわ。カズマがビシバシ、フートさんを指導してくれるってさ。カズマね、家事においては徹底した主義でね、妥協を許さないタイプなのよ。それは楽しい。料理も洗濯も掃除も、きっちりかっきり教えてくれるわよ、きっと。はぁ？タエコ、カズマさん、朝早くからすみません。そして、ありがとうございます。私がそう言うとカズマさんも私に、うちの弟の方こそ申し訳ありませんと頭を下げてきました。パニコ、なんで勝手にタエコさんと兄さんをうちに呼ぶんだ。はい、てかフートさん、そんなこと言ってる場合？私とパニコ、7時半には会社に行かないといけないんだけど、朝ごはんの支度だったり、パニコのお弁当用意したり、パニミの送り迎えだってあるわよ。ねえ、時計見てみ、時間ないわよ。そうそう、専業主婦の朝は大変なの。さて、あなたにできるかしら？舐めやがって。そんなのできるに決まってんだろ。そう言ってフートは、カズマさんと台所に立ったんですが、もう、てんやわんや。お味噌汁を作る際に、お鍋から吹きこぼれ、目玉焼きを焦がし、お弁当箱を探すために開けた食器棚の扉の角に頭をぶつけ、大パニックの中、私に、フート、コーヒー、あと新聞持ってきて、リモコンも取ってね、と言われたもんだから。見てわからねえのか、今大変で。見てわかんない？私、今スマホやってんの。あれ、私には専業主婦なんだからコーヒーと新聞くらい用意しろって言ってたわよね。ちくしょー。で、私に新聞とコーヒーを用意してる間に、カズマさんが、おい、グリルこけくせえぞ、と怒鳴って、ついにボロボロと涙を流し始めたフート。何この人。フートさ、本当に家事ダメなのね。いやー、家事というか自分のことすらできないのね。今までふんぞり返って何もやってなかったのがわかるわ。あの人、今みたいに亭主関白気取り出す前、ゴミ出すとか皿を並べるとか簡単な手伝いはしてくれたけど、その頃からその程度のことでも文句ばっかりだったし、それ以外の家事はまるでダメだったからね。それで専業主婦舐めた発言してたの？正直救いようないわね、ドン引き。その後、なんとか朝ごはんを食べ終え、お弁当を渡された私は、タエコと一緒に出勤。夜に仕事を終え、タエコと共に我が家へ戻ったんですが。パニコ、俺が悪かった。玄関のドアを開けた瞬間、フートがリビングから、這いつくばるようにやってきたの。髪の毛はボロボロだし、やすれた表情して、手の指は絆創膏だらけ。たった一日家事をやっただけでこんなになるとは。おそらく、カズマさんがビシバシ指導してくれた結果だとは思うんですけど、もう、笑っちゃいましたよ。俺、専業主婦を舐めてた。お前にもパニミにも申し訳ない。はぁ、
あーつまんない。ねえ私さ、仕事から帰ってきて疲れてんの。その話後にしてくれる？明日から元通り俺に外で働かせてくれ。家事はもうこりごりだ。許して。ねえちょっと聞くけどさ、ビールとグラスちゃんと冷やしてあるんでしょうね？そうそう、刺身もちゃんと買ってあるのよね。私が前に買っておいた漬物とかつまみに出したら許さないわよ。ごめんごめんよ。その時でした。まあまあ、お帰りなさい。パニミが玄関にやってきたんですが。パニミ、その荷物は。フートがパニミが転がしてきたキャリーバッグ、背負っていたリュックを見て、そうつぶやいたの。じゃあ、パニミ、行こうか。行くって、どこへ。え？新しい我が家よ。そう言って私は離婚届を取り出し、フートに突きつけたんです。これから私とパニミは、太古のお父さん、社長が用意してくださった社宅で暮らすことになったの。離婚。こんなでもパニミの父親だと思って離婚せずにいたけど、娘が描いた似顔絵をポイするようなやつだし、それに関して謝罪もない。パニミにとってあんたはいない方がいいと判断しました。嘘だろ。待ってくれ。ああそうそう、あんた会社辞めちゃったばかりだけど養育費支払ってもらいますからね。じゃあそういうことなんで、よろしくお願いします、カズマさん。私がそう言うと、カズマさんは任せてください。俺が責任を持って支払わせますと言ってくれました。待ってくれ。パニコ、パニミ。私は問答無用で玄関のドアを閉め、パニミとタエコと共に駐車場へ向かいました。その後、フートと私の離婚が無事成立。フートはカズマさんの知り合いの農家にて送り込まれ、そこで働いているそうです。最初農家で働けとカズマさんに言われた時、フートは虫が苦手な俺には無理だと元いた会社の部長に電話して職場に戻りたいと頼み込んだそうなんですけど、部長さんはもともと仕事ができない君はリストラの対象者だった、戻ってこなくて結構と言われてしまったんだって。農家でもフートは容量が悪くて使い物にならないみたいでね。しかもカズマさんがその農家の人に、俺の弟は根性がひん曲がってるから徹底的にコキ使ってほしいとお願いしたらしく、フートは毎日怒鳴られながら働いているそうよ。その農家の人、カズマさんの知り合いの中で一番怖い人なんだってさ。怒られるたびに精神的に参って食も細くなり、頬がこけてげっそりしちゃったとのこと。ま、自業自得でしょ。さて一方の私はというと、カズマさんの計らいでフートから養育費だけでなく慰謝料も支払われることに。今住んでる社宅は広くて綺麗だし、近くに遊具がいっぱいある公園があって、パニミも快適みたい。そうそう、この間ね、太鼓とカズマさんが家に来て、二人とも本当に何から何までありがとうございます。私が仕事中に体の弱いパニミに何かあった時はカズマさんが手を貸してくれるってことにもなって、もう二人には頭が上がりません。何言ってるのよ。いろいろあったけど、私自身はパニコと義姉妹のつもりだし、カズマもパニミちゃんはずっとめいこだって。パニコとパニミちゃんを助けるのは私たちにとって当然なの。タエコ、本当にありがとう。は、タエコおばさん、カズマおじさん、こんにちは。あら、パニミちゃん、こんにちは。プリン持ってきたからみんなで食べよう。え、プリン？やったー。冷蔵庫に入ってるから、それじゃあ準備しましょっか。それにしても、私本当に今すっごく幸せ。パニミも元気でいてくれるし、ほんと今のパニコをすごくすっきりした顔してるね。それもこれもみんなタエコとカズマさんのおかげだよ。二人が困った時は私絶対力になるからね。イシシ。私はパニコ、28歳の会社員です。同じ年の後期とは結婚して1年目、夫婦2人で暮らしています。パニコ、このスニーカーいいだろ、セールでゲットしたんだぜ。夫は自慢げに買ったばかりのナイキのスニーカーをお披露目し始めました。かっこいいじゃん。ん？でも先週も買ってなかったっけ？しかも2足だって、セールでめちゃくちゃ安かったんだよ。今買わなきゃいつ買うのって感じじゃん。コレクションが増えたぞ。実は夫、
大のスニーカー好き。今では集めすぎて飾る場所がないからって押し入れに靴を並べてるんです。元あった荷物はトランクルーム行き。まあドハマりしているのもこの半年ほどなんですけどね。半年でかなりの数を集めているので、ほどほどにしたらって言ってはいるけど、なかなか聞く耳を持ちません。生活費は入れてくれるから、趣味にとやかく言うのはどうなのかなって思い、今は目をつぶっています。夫はこれまでもいろんなものにハマっていました。スニーカーの前は燻製料理、その前はマウンテンバイク、付き合いたての頃はお菓子作りにハマっていたので、プリンをたくさん作ってくれるうちに結婚までしちゃったんです。今ではプリンも作ってくれないし、燻製機もマウンテンバイクもトランクルームの中。せめてお金のかからないことにハマってくれないかな。1ヶ月後、私の心の声が届いたのか、帰宅した夫は真剣な面持ちで話があると申しかけてきました。パニコ、老後2000万円問題って知ってるか？うん、それがどうかしたの？あ、パニコ知ってたのかよ。なんで俺にも教えてくれなかったんだよ。だってあんなに騒がれていたから知ってるって思ってたんだもん。でもそれがどうかしたの？俺たちの貯金いくらか知ってるのか？2000万円まで程遠いんだぞ。誰かさんが趣味娯楽に使いまくるからでしょ。だから俺は決心した。節約に目覚めるんだ。え、今なんて？後期の口から節約？節約だよ。無駄を省いて老後資金貯めるって決めたんだ。うそ、聞き間違いじゃない？あの浪費家の後期が夢じゃないわよね。明日から昼飯はおにぎりだけにする。えらい、えらいぞ後期。夫が倹約に目覚めてくれるなんて夢みたい。二人の老後のために頑張ろう。お、これで家計も一安心なんて思っていた私が、次の日から早速後悔することになるなんて思いませんでした。次の日。おはよう。テレビテレビっと。あ、リモコンがないな。朝はいつも今日のワンコと占いを見てから出勤するって決めています。準備をしながらテレビを見るのが日課なんだけど。テレビは禁止だよ、電気代の節約。でも今日のワンコ見たくないの？占いの順位気にならないの？別に気になってんじゃん。節約のためだ。見ない。それからスマホの充電は会社でしてくること、洗い物にお湯は使わないこと、お風呂はシャワーのみ36度のお湯で行うこと、それから。ちょっと待ってよ、極端すぎない？私たちのペースで頑張ろうよ。何のんきなこと言ってるんだよ。老後なんてあっという間に来るんだぞ。分かってるけど、夫の節約話から逃げるように朝の家事を開始しました。でもね、夫は洗濯は手洗い、朝ごはんは抜き、ほうきを使ったら電気代も浮くだろなんて口うるさく言ってくるんです。うるさいなと思いながらも、ああもう洗濯開始しちゃったってヘペロ。ほうき買ってくるお金がもったいなくない？昨日の残りご飯かき込んじゃった、ごちそうさまと返して、なんとか家を出ることができました。夫が凝り性ってことを完全に失念しちゃってた。その日、買い物を終えて帰宅してご飯の準備をしていると、夫も帰宅しました。帰宅した途端、夫の節約スイッチがオン。おい、まさか買い物してきたんじゃないだろうな。そうだけど。何買ったんだよ、レシート見せて。めんどくさ、バッグの中にあるから見たら。バッグを覗く夫はすぐにあーっと声を上げました。これなんだよ、買ったのか。後期が手にしていたのは読みかけの小説。先週一緒に買ったの覚えてないの？本を買うなんてありえないだろ。図書館で借りて読んだらタダじゃないか。はあ？後期は続いてレシートをチェック。パニコ、これなんだよ。これは生理用品なんて買う必要がないだろ。節約している人はみんな手作りしてるんだぞ。こんなもんに1000円近く使うなんてどうかしてるんじゃないか。パニコの金銭感覚バグってるぞ。いや、バグってるのは後期だし。手作りするための材料はどうするの？余ってる布があるだろう。ねえよ。どこに？え？あなたの服を材料にしてもいいってこと？
そんなこと言ってるんじゃないよ。じゃあどういうことなのかな。それは、とにかく節約のためにはパニコの意識改革が必要なんだよ。生理用品は手作りしろ、本は図書館利用しろ、米はお粥にして食費と日用品合わせて1万でやりくりさせるんだ。はあ、んなの無理に決まってるでしょ。老後はすぐ目の前に来てるんだぞ。節約節約言いながらも実践するのは全て私。夫は質素なご飯に我慢する程度のことしかしてないんだから。2週間後、節約の意思が私にもないわけではありませんが、夫の行き過ぎた節約ぶりは頭を抱えてしまうほど。とにかく事細かにお金の使い道を問い詰めてくるんです。本人も節約してるみたいだけど、こんなのがいつまで続くやらと思っていると、久しぶりに夫から外食をしようと誘われました。節約中なのにと言おうとしたところで気がついたんですが、日曜は私の誕生日。しかもおしゃれなレストランでお祝いしようってずいぶん前に予約もしていたことも思い出したんです。ルンルン気分でおしゃれをして夫の車に乗り込みました。でもね、車は有名な牛丼チェーン店の駐車場に停まったんです。夫はにやりとして行くぞと私を引き連れて店内へ。慣れたように牛丼を2つ注文して席へ。戸惑っていると目の前に牛丼がドンと置かれました。誕生日のお祝いだよ、遠慮せずに食べなよ。でもレストラン予約していたじゃない。あそこなら早めにキャンセルしておいたよ。おかげでキャンセル料もかかりませんでした。何勝手にキャンセルしてるんじゃ。誕生日だって分かってて。これ、いやいや、牛丼は大好きですよ。紅生姜たっぷりかけて食べると最高なんですよね。でもあのレストラン行きたかったのに。俺もこの前祝ってもらったから祝わないと面倒だと思ってさ。面倒って、後期の誕生日には後期がリクエストした燻製料理専門店の居酒屋に連れて行って、欲しいって言ってた燻製の詰め合わせセットを買ってあげたじゃないの。高かったんだから。パニコは値段でプレゼントの良し悪しを決めるわけ。誕生日をお祝いするのは祝う側の思いが優先なんだよ。パニコは節約に協力的じゃなかったし、無駄遣いの罰で牛丼な。今日は私の誕生日なのに。節約頑張ったら来年の誕生日はサラダ付きにしてあげるよ。でも次無駄遣いしたら離婚だから。望むところじゃないの。夫のその言葉に私は満面の笑顔を見せてあげました。了解、今日はありがとう、とーっても素敵な誕生日になったわ。戸惑ってる後期を前に牛丼を美味しくいただきました。これから起こることを思うとニヤニヤが止まりませんな。この誕生日をきっかけに夫の節約モードはさらに高まっていきました。私は夫の言う通りの節約を実践。そしてその時を待ったんです。1週間後、夕飯の準備をしようとしているとインターホンが来客を知らせてくれました。夫に対応を任せると玄関の方で驚いた声が響き渡り、夫は義両親を引き連れて戻ってきました。まあまあ、電気もつけてないの？すみません、今コウキさん節約にハマっていて19時から22時までしか電気をつけちゃいけないルールなんです。おいパニコ、父さんたちが来た時はいいんだよ。そんな特別ルール聞いてません。なんだか湿っぽい匂いがするな。そう？すみません、コウキさんが洗濯機は使うなって言うから洗濯物はこのか弱い手で絞ってるんですけど、なんせか弱い分いつも生乾き状態になっちゃってるせいかもしれませんね。何？手洗いさせてるのか？コウキは父親にとっても弱いの。しかもシュートはレディーファーストの精神が強くて、シュート目のことを溺愛し女性に苦労をかけないがモットーの人。そんな人に嫁に手洗いさせてるなんて言ったら怒るに決まってます。それよりどうして急に来たんだよ。あら、話をそらしたわね。でもその話をされるとちょっと都合が悪いので私も話をそらしちゃおうっと。
ちょうど今ご飯の準備していたところなので食べていかれませんか？あら、いいの？いいも何も、それが狙いなんだもん。バニコさんの手作りとは楽しみだな。私もですよ、お父さん。でもパニコ、それはさすがに。楽しみにしている私たち3人に対して夫は困った様子。私も手伝うわ。お願いします。お父さんにもお願いしてもいいですか？パニコ、私にできることなら何なりと。それじゃあ外に生えている食べられそうな草を摘んできてくれませんか？え？今月はコウキさんから許されてる日用品と食品の上限1万円を迎えようとしてるので、もう雑草しか食べることができないんです。雑草？コウキたちは雑草食べてるのか？こらパニコ、何も父さんに言わなくてもいいだろう。あら、本当のことだからいいんじゃない？それにあなたが冷蔵庫の電源を切っちゃったから、冷蔵庫には何にも入ってないんだもん。雑草を取ってきてもらわないと夕飯抜きだよ。パニコ、そんな生活をしてるのか？こんなのまだ序の口だもんね。いしし、お父さんたちも雑草は生のままで大丈夫ですよね？コンロ使うの禁止されちゃってるんで、茹でたり揚げたりはできませんが、鳥も食べてるし大丈夫なはずです。あとお茶もコーヒーもないのでお水でいいですか？お手洗い行くときには声をかけてください。雨水溜めてあるので流すときはそれを使いますから。なんてことだ、そこまでしてるの？違うんだよ。違わないじゃないの、コウキさん。節約のエキスパートって感じなんですよ。職場で充電しろ、生理用品は手作りするか、無料で配る自治体にもらいに行けとかアドバイスくれるんです。まあさすがに本当に困ってる人が手に入らなくなるのはいけないので、もらいに行きませんでしたけど。コウキ、お前そんなことまで。俺はそんなこと言ってない。あら、そう。それなら証拠の音声と LINE のやり取りをお見せして。わかった、言いました。でもこれは俺たちのためなんだよ。老後の2000万円問題を解決するためには、ここまで極端にやらないと。でも、二人とも働いてるんだから、そこまで極端に節約しなくても。ダメなんだよ。俺には今すぐ金がいるんだ。今すぐ？どうしてそんなにお金が必要なのよ。だから老後のために。コウキ、もう正直に言いましょう。私知ってるのよ。あなただ、多分借金していること。パニコさん、コウキ、妻をこんなに悲しませるなんて何事だ。全部話すんだ。さすがシュート、女性の味方。わかりました。実は俺、借金があって。やっぱりね、今すぐお金が必要なんて借金に違いないってピンときちゃったんです。借金するほど浪費したって一体何に使ったんだ？あの靴とか趣味のものを買いすぎちゃって、リボ払いにしてたら大丈夫だって聞いていたのに、持ってるカードの限度額全部迎えちゃって、お金借りて一旦返済を繰り返していたら、とんでもない金額になってたんだよ。おやおや、リボっちゃってたわけか。それで私に助けてもらうために節約を強いたわけね。浪費家の夫が節約家になるなんておかしいと思ったのに、気づかなかった自分が情けない。コウキの借金のためにパニコさんはこんな辛い思いをしてるのか。それは。なんちゃって。コウキ、お前はなんてこと。自分の趣味娯楽のために妻に手洗いで洗濯させて雑草まで。コウキさんの名誉のために言っておきますが、誕生日は祝ってくれたんですよ。高級レストランの予約を勝手にキャンセルして、牛丼小盛り単品で。パニコ、その話はやめてくれ。あら、言っちゃダメだった？こんなに苦労させているのに感謝の気持ちはお前にはないのか？ないでしょうね。ほら、怒られたじゃないか。怒られるようなことしてるのは誰だ？いやー、ごめんなさい。まさか大事な話があるってお金のことなの？話があるなんて言ってないけど。でもパニコさんが。そうだった。そうなんです、私たちからお二人に大事なお話が。実は私、
コウキさんに内緒で自分の誕生日にプリンを10個も買い食いしちゃったんです。え？それが大切な話なのかい？そんなことでみたいな顔をしてる義両親だけれど、これってめちゃくちゃ大事なことなんですよね。節約するようにと言われていたのにプリンを10個も買っちゃうなんて無駄遣いをしちゃったんですよ。そうかい。うまかったかい？見かけによらず食べるのね。義両親ったら反応に困っちゃってます。一方コウキの方は何を言われるのかとすっかり黙り込み、私を凝視。コウキの口から伝えたら、ここはあえてコウキにパスしちゃおっと。伝えるって何を？あらら、この人約束を忘れちゃってるみたいね。それなら私が伝えてあげますか。いしし、離婚するって。離婚？何、コウキまで驚いちゃってんのよ。私の誕生日に小盛り牛丼目の前にして言ったじゃないの。今度無駄遣いしたら離婚だって。そんなふざけたことをお前は言ったのか？言ってないよ。それじゃあ録音した音声を。分かった、言いました。録音なんてしてなかったから助かっちゃいました。無駄遣いしたら離婚だって言われていたんですけど、プリンの魅力には勝てなく、責任持って離婚させていただきますね。待ってよパニコ、あんなの冗談に決まってるだろ。あら、世界一つまんない冗談だこと。そういうことじゃなくて。もういいパニコさん、無駄遣いはいけないよ。そうねパニコさん、だから息子とは離婚してちょうだい。え？そんなにプリンが食べたいならこんな奴とは離婚してから思う存分食べるといい。財産分与を請求しないと約束してくれるなら、こちらから手切れ金を支払うよ。ん？それって俺が損するじゃん。だよね。借金がある夫と財産分与するなんて損しかないし、手切れ金っていわゆる慰謝料？いや、私は息子であるお前が嫁の無駄遣いに悩んでるようだから助けてやってるだけだ。これ以上無駄遣いしないようにこの家も家具や家電もパニコさんが持っていくといい。俺は借金もあるんだぞ。家がなきゃどうすることもできないじゃないか。無駄なものを持たなくていいじゃないか。それにお前は節約の達人なんだろ。サバイバルでも生きていけるさ。それはコウキがさすがにかわいそうだわ。ママ、ママだけは味方だ。ママ？だってコウキは全部パニコさんに任せきりだったのよ。洗濯も料理も掃除も節約に関わったのはパニコさんだけ。コウキは何にもしてないんだから、達人なんて茶化したらかわいそうよ。達人っていうより無能じゃない？アンポンタン？間抜けかしら。お母さんも言いますね。ママまでそんな。ってことはパニコさんにとって一番無駄だったのは夫だったってことだな。言うね。なあ、俺はどうやって生きていけばいいんだ。その後私たちは義両親の協力によって無事離婚して慰謝料も支払ってもらいました。コウキは実家に連れ戻されて私に強いていた節約生活をさせられたようですが、一日で逃げ出したみたい。まあすぐに連れ戻されて親の監視下で借金の返済を頑張ってるようです。私は引っ越し費用なども出してもらえたので新生活をスタートしています。今月ピンチだ。無駄遣いできないな。私も無駄遣いしないように頑張らなきゃと、プリンをパクリ。これ差し入れ、さっき5個買ってきたんだ。え？無駄遣いできないって今話していたのに。そう、無駄な買い物はできないけど、プリンは私たちに力をくれるものだから無駄じゃないよ。使うものには使う、我慢するものには我慢する、これがパニコ流の節約なのだ。パニコさんらしい。お金は大切だから笑顔になれるような使い方をしないとね。例えばプリンとかね。いしし、ご視聴ありがとうございます。次はどんな変わったパニピさんが出てくるんでしょうか。お楽しみください。